カルビ、サミオ、おばさん、東京アムアムワールド、アムアム、こちら、バーベキュー、はい、最後はやっぱりデザート、イエーイ、でけー、トリプルチーズタルト、コストコ、イエーイ、マジで美味しいのよね、うまい、食ったことない。キエンザン用意しましたので、フリーザの、はい、これフリーザのだね。フリリンが結構でかかったもん。キエンザンです。キエンザンのフリーザのは追うからちっちゃいの。フリーザの方、フリーザと18号のやつ引いちゃいますよ。これフリーザ切らしていただきますよ。これフリーザのこのサイズの割にマジで安い。これは1380円かな。これ相当な量あるの。これはいいよね。でしかもむちゃくちゃうまい。東京アムアムワールド、いただきアム。分厚いね。うん、マジうま。うまっ。エアチーズケーキじゃないね。うん、マジうま、濃厚、クリーミーです。うん、コストコ最高のコスパかもしれない。これは値打ちあるよ。めっちゃでかいもん。うん、一日ね、撮影してたんだけど、ずっと皮で冷やしてた。見たことない。スイカとか冷やしてるの、お酒とかさ、うん、飲み物冷やしてるの見たことあるけど。死んでるね。流れないよ、ね。ゴミ袋に入れて、冷やしてました。デザートもできるってことだね、キャンプは。そう。ぬるくないよ。冷たくてひんやり、あーうまい、うまい、うまいよ、うん、タルトも美味しいよね、ここの、うん、サクサク、サクサク。大体さ、こういう売ってるさ、ケーキ屋さんとかじゃなくて、こういう売ってるタルトってちょっとしんなりしててさ、パサパサというか、モサモサなんだけど、もうサクサクなん、なんかどうやってサクサクにしてんだろう。9時間分は食べました。時計で言うと9時間分は食べてます。16人前ぐらいある。1300円、相当する。いやー、腹いっぱいだわ。震えながら食ってる。ラストメニューだからね、きついな。ガーリックチキンでしょ。ガーリックチキン、つぶしベーコン、レタスサンド、クソデカ、バカ肉のローストビーフ、ローストビースト、ローストビースト。コストコでキャンプバーベキューするんだったら、まあ、3人、4人いるんだったら、マックス3品です。これ以上はダメ。3品も結構ダメかもしれない。2です、うん、2です。素人さんだったら無理だね。うん。僕らプロなんで。コストコって結構さ、やっぱいっぱいあるじゃん、いろんなのが。うん。だテンション上がって、いっぱい買っちゃうの。うん。うわ、すごいすごいっすね。で、いっぱいカゴに入れていい。ただ最後は、2品にまとめよう。絞ろう。全部戻す。全部一回戻して、最終的にこれとこれの2つじゃないと、もう耐えれなくなるよね。しんどくなっちゃってる体。コストコは15人ぐらいでパーティーだな、バーベキューだな、うん、に向いてると思う。じゃないと2品しかいない。2品しか食べれない。3、4人だ。15人で5品。1個の量がすごいから、すごいね。あんまね、はっちゃけると素人さんだとひどい目合うよ。ひどい目合う。ほんと極論言って3000円以内に抑えたら多分大丈夫。ちょうどいいよね、うん、
多分一品目であとは持って帰ろうってなるよ。そうだね、ほんと一品でいいかも。一品でいい、極論。あ、これはあんまり多分おすすめできないけど、まあコストコは行かない方がいい、バーベキューで。向いてない、向いてない、量が。あ、やっぱバーベキューって食い切らないと。そうそうそう、もったいないからな。ふわふわの部分しか食ってないじゃん。あんなにサクサクでサクサクで美味しいって言ってたけど、美味しいんだよ、すごい美味しい。なんでグループしてんの、熱くないから。いや、でもやっぱすごいわ、甘いの好きなだけあるわ。甘いの大好き、おばさん好きだもんね。甘いのない、止まらず食ってるもんな。無理だわ。ちょっとこの動画どう編集していいか全くわからないです。コストコ行ったことない人はね、もうでもこれで参考にしてもらって、うん、大丈夫。座ってるけど、もうかがんでる。これ今日ここ止まってるし。この体勢からもう動けなくなってるじゃん。これがコストコで4品買うとこうなります。これコストコで爆食いみたいので、うん、もう4品5品、うん、2人とか3人4人で食うみたいな、うん、YouTuber いるでしょ。ちょっとまあいるのかな、誰かわかんない、わかんないよ。ただ、うん、今後コストコで爆食いみたいので、うんうん、もう4品5品を少人数で食べてる人たち、うん、怪しい。疑ってかかった方がいい。いや、まあだってプロが3人いて、プロ4品目でもうこうなってんのよ。プロ3人で、プロが、うん、それがさ、細い人たちがさ、うん、3、4人でさ、うん、なんとかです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 、よろしくお願いしますって、今日はコストコに買ってきましたってさーんと言って、なんかもう6人前爆食みたいになってたら、うん、怪しい、怪しい。怪しいな。リアルを伝えたいもんね。うん、すいません、もう食えません。持って帰ろう、これは。もうね、おみやおみや、持って帰ろう、ちょうどいいよこれ。だから私たちも、うん、その前に3品食べてんの。いや、しかもその3品がね、えぐかった。結構最初の鶏はね、鶏は良かった。スイスイ、うん、腹減ってたし、顎使う系のやつばっかあったから、パンからおかしくなってきた。あれ一品としていいのかどうか分かんないもん、ね、うん、作り上げたもんだから。私はもう持ち帰んないから。私はもう大丈夫、2切れ食べ、もう、もう見てほら、2切れ目、すごい、さすが、甘いの好きだね。甘いの大好き。結構苦しまった。結構限界。いや、力がもう半分食べたよ。半分、偉くね。おばさんはもういらない、もういらない。あるよ、お前まるまる1個いったから、うん、もう大丈夫。虫に食わせる、虫にあげるわ。あの一緒に住んでる虫たちに、虫3個で虫がかける2ってことじゃん。いやー、でもね、美味しいです。美味しい、美味しい。ただ量が多い。これはもう僕が持って帰って責任持って食べます。誰に、誰が食べるの。虫が。家主的にはもう虫って呼んでるの。虫って呼んでる。本当の虫じゃないですよ、シロアリみたいなの。人の血を人の血をこう虫蝕んでいく。シロアリね、白ワインみたいな扱いしてる。同居人が2人いますもん。そっちの虫に食べさせてあげたい。ごちそうさまでした。最後はスタミナのコストコラップでお別れです。イエーイエーイエーコストコ、品切れになる前に行っとこう。
バイ。